小港川の周辺の主要地形象港川は、青森県中央部を流れ、野辺地湾に注ぐ川で、二級河川に指定されている。長さ1 1 3トルで、流域面積は74.5平方キロメートル。川口部は、浅女海岸と呼ばれる東浅の三角州になっていて、白鳥の平市として、特別天然記念物の指定を受けている。 この遠浅の地形のため海水の逆素状が見られ、塩立川の異名もある。小湊川は、平内町内同時の南方に発し、源流の渓流部は、倉出沢と称する。源流部で、除発沢を合わせて北流し、西の高知山から来る福鳥川と合流して北東に、向きを変え、電子劇、内同時地区に出る。谷合には、狭い中石地がある。内同時地区からは、 引きの腰山に震度を阻まれて北へ転じ、平内町の中心地区である小湊へ出る。川口付近の副館地区で支流の森田川などを合わせ、野辺地湾へ注ぐ。川口部は三角州が発達し、野辺地湾の入り江になっている。この入り江は小湊川が土砂を運び、かつ、西風の影響がないために、川口から500メートル余り、先まで遠浅になっていて、 干潮時には干潟になる。一帯は浅女海岸と呼ばれ、冬場はシベリア方面から白鳥が飛来することから、国の特別天然記念物に指定されているほか、潮干狩りの名所としても知られる。支流の森田川は夏止まり半島の付け根部分を東西に流れており、川沿いの平地部には古くから欧州街道が通じていた。これが今の国道4号となっているほか、 明治時代に建設されたかつての東北本線が通っている。小湊川の流域では集中豪雨時の水害対策として1970年に改修工事が行われた。下水は農業と浄水に利用されている。ありがとうございます。